僕は悲しいから僕は嘘をつける
今後っていうか、本間奈穂と言います。よろしくお願いします。
10年以上前からあったんですけど、人に呼んでもらえたのはごく最近で、よろしくお願いします。この、まあ、今からちょっと詩を読みたい、グンデルとシュプルグンデルというインドネシアの曲なんですけども、これはそこにおられるジャレオ・サムさんが、なんか何を思ったのか、私に詩を朗読してほしいっていう、長野の公園で、発注受けまして発注だったよ。で、その作品の一部なんですけど、ちょっとまあやってみたらって言われて、やってみたいと思います。ルーチャルさんはどう？で、でこう、まあこれの、それは変身の歌っていうんですけど、その変身って何かっていうと、その7月の公演のタイトルがカフカの変身から考える、性の揺らぎっていうので、私の揺らいでいるところを詩にしてくださいみたいな主張を向かって作ってみました。よろしくお願いします。ちょっと長いです。最後は私が歌を歌いますので、そこら辺からできてもいい？はい、最後はなんかバーって広がって、自由にいろいろ広がっていけばいいかなと思ってますので、野村さんお待ちかねの自由即興を流れますので、後半別にお待ちかねというわけで、ね、今のずっと楽しんでますから。そしたら適当に楽器取りに行ったりとかする。はい。割と長いので、15分ぐらいゆったりとしたいと思います。変身の歌。
が分かんないですもん。ピンクと白、縞模様のサマーセーター。誰もお袖を通すことのないそのセーターは今も家のお尻で眠ったまま。2人に
私は決心しました。女性ホルモンを始めると子供の頃から白い気持ち悪いっていじめられた肌の色がもっと白く透き通るような皮膚が薄く柔らかくなる。猫やマガに引っかかれて毎日傷が絶えなくなる。筋肉が減って脂肪が増え10キロ以上も太った。体が重くなる。瓶の蓋が開けられなくなる。道に迷いやすく車の運転が苦手になる。感情のきしみが激しくなる。怒りっぽくなる。すぐ泣くようになる。でも手術をしても女の体に近づくだけで女になれるわけじゃない。私はお母さんになりたかった。子供を産んでお母さんになりたかった。その自分で気づいて、私はものすごくショックだった。私は漫画みたいにいつか体が変わってお母さんになれるはずだった。ありえなかった。騙された、裏切られた、悔しかった、訳が分からなかった。なんでこの体に生まれたのか。死ぬのは余計に生きてるしか思えなかった。私は醜くなった。見えないところで一層醜くなった。老いも若きも女たちがみんな羨ましく見える。私の歩めなかった道を行く若いトランスたちが目覚ましく幸せそうな子供連れの家族を見るたびに生きていたくなくなる。私は醜い。私は醜い。白鳥になれない。あいつの子どころか。自分の毒でのたうち回る。虫になってしまった。
春の星を私は生まれた。性別がなくて大人になっても男でもない、女でもない、人間でもない、何回もない。
Thank you.
素晴
晴らしい。This is RSQ でした。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ジャダさん、ありがとうございます。ありがとうございます。野村さん、オールありがとうございます。あ、どうも。ヤブさんも飛び出て大変で、はい、ありがとうございます。パーカッション、フォーメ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 ン、フォー